ネルギー産業技術総合開発機構 NEDO は、持続可能な社会の実現に向けて革新的な技術開発や実証を進めています。未来を開く NEDO の最先端技術、新時代の物流ロボティクス。現在日本では高齢化、少子化による働き手不足が顕著となっており、労働人口の減少が今後より一層加速すると考えられています。一方で物流総市場規模は拡大、近年インターネット通販の普及などにより需要の高い倉庫物流においても働き手が不足しています。ロボティクスによる業務の自動化や最適化による大きな効率化が求められています。そのような背景の中、 NEDO はラピュタロボティクスと一緒に各倉庫の管理システムと連携してロボットを群制御できる AI プラットフォームの開発を進めています。ロボット開発をするのに必要なコアソフトウェアを提供することによって、さまざまなロボットを制御を開発するためのプラットフォームを開発しています。ラピュタ IO はクラウドロボティクス技術を用いて開発されている世界初のエンタープライズグレードのロボットの制御開発基盤になります。現在ロボット開発は与えられた環境や用途に応じてカスタマイズしてロボットを作り上げているんですが、共通して必要なコアソフトウェアを提供することによって、その上からロボット開発を行い、開発の時間とコストを短縮するようなプラットフォームになっています。特定のロボットタイプやベンダーに縛られることなく、さまざまなタイプのロボットを制御できるプラットフォームになります。また技術的にもビジネスモデル的にもオープンなパートナーシップを通じて、世の中にあるさまざまなロボットを接続して制御することを可能としますので、荷主さんが求めている荷姿やそしてオペレーションモデルに応じて適切な機体を選択いただける、そういった選択肢を提供しています。弊社のピッキングアシストロボットはラピュタ IO から誕生した共同型のロボットになります。倉庫のピッキング業務は長い距離をスタッフの方が歩いて作業していますが、その歩行時間を短縮することで効率を改善するソリューションになっています。そのため同じ仕事の量を少ない運動量、少ない時間で実行することができ、労働人口不足、そして働き方改革といった社会課題に対応するロボットになっています。自動化にもさまざまなニーズがありまして、我々は標準商品以外にもお客様のニーズに合わせてビジネスコンサルティングを入れて導入の支援などを行っております。そしてソリューション、自分たちでソリューションを構築したいお客様に対しても我々の技術を提供して、我々の技術基盤の上にソリューション構築をサポートするような仕組みも行っております。我々はラピュタロボティクスでは、きつい、汚い、危険といった3件の仕事はロボットがするべきだと思っています。ソフトウェアの力によってロボットをもっと身近なものにしていき、それによって人がよりクリエイティブな仕事にフォーカスできる世界を実現していきたいと思います。今までのロボティクスソリューションは初期費用が高く大企業での導入に限られていましたが、クラウドロボティクスプラットフォームラピュタ IO なら現場を生かした導入が可能なので、開発者はカスタマイズを容易に追加開発をしてロボットを作ることができ、自動化を素早く実現することが可能です。ピッキングアシストロボットラピュタ AMR による人間との業務住み分けは労働環境の改善につながり、ご高齢の方やハンディキャップを持った方々でも作業が可能になり、さらには日本の労働人口の減少に貢献し明るい社会を実現していきます。本プロジェクトのお問い合わせ先はこちらです。 NEDO は革新的な技術の開発や実証を行い、成果の社会実装を促進するイノベーションアクセラレーターとして社会課題の解決を目指します。 NEDO